少し休んでまいりましょう。たまにはこんな格好もいかがでしょうか、ご主人様。いや、この服ではちょっと普通すぎてご主人様の気を引けないかと思っていましたが、どうやらそんな心配は杞憂だったようですね。なるほどなるほど。ご主人様はこういった普通の格好がお好みだったんですね。これは盲点、思わぬ発見。ねえご主人様、こうして二人で並んでみると私たち普通のバカップルに見えませんか。そのくらい恋に盲目になりたいという希望なのです。ではそろそろ迷宮へデートに参りましょうか、ご主人様。なんだか新鮮な気分です。もうやってられねえ。次から次へとセンチネル増えるし、ご主人様との愛を育む暇もねえ。もうどうせ秘密を知るならご主人様の秘密を知りたいです。他人のなんて腹の足しにもなりません。ありますでしょ。例えば、そうですね。私とリンさんとラニさん、それとさくらさん、この中でどなたが一番好みですか。人格的な意味ではなく身体的な意味。好みの話、アンケートのようなものとお考えください。私は除外の方向で、あくまで参考ですので。おっほっほ。リンさんですか。ご主人様は足フェチと見ました。ともあれ、ご主人様の秘密このキャスターしかと受け取りました。おかげさまでだいぶやる気が復活です。大丈夫ですよ、この会話は私とご主人様だけの秘密です。他の誰にも喋りません。実を言えば、二人だけの秘密っていうのに憧れていたんです。ご主人様のおかげで夢が一つ叶っちゃいました。ありがとうございます。お疲れ様です。調子乗るなってんです。